前にロイド先生にもらった素材のおかげで順調に進んでるの。あなたがついてきてくれたおかげです。何ですか？昔、イレブンの男の人に怖い思いをさせられて、それからどうしても辛くて。ううん、大丈夫。事故で初めてお会いした時にテロリストから助けていただいたんです。お忍びでいらしていたみたいなのに、怯えている私のことをかばって立ち向かってくださったの。だからまたお会いして、ぜひお礼を言いたくて。また会えるといいな。なんだお前か。何か用か。なんだ。なんだ、他人行儀のやつだな。せっかく近くで生活してるんだ。気軽に声をかけてくれよ。こんにちは。さっきまでさよこさんに折り紙を教わっていたんです。これは鶴です。ちゃんと翼とくちばしがありますよね。日本人は本当に器用ですね。私も教わっているのですが。イレブンという呼び方は押し付けられたものですよね。日本人の皆さんも本当はそう呼ばれたくないはずです。だからそんなことありません。
あ、うん、大丈夫。特別なのよ。たくさん食べれば少しは体が弱いのも治るかと思って。あ、そう？うん、このお弁当、本当今日だけ？できればお願い。ありがとう。なんだ、お前もいたのか。別に外に出ているわけじゃない。ちゃんと時間帯を見計らっている。それよりピザが冷める。ポイントカードだ。チーズくんがもらえる。そうだ、お前もピザを食べた時はポイントシールは私によこせ。物分かりのいいやつは嫌いじゃない。
なぜあなたが来るんですの？ごめんなさい。私、まだこの学園に慣れていないものですから。そう言っていただけると助かりますわ。なんだお前か。何か用か。なんだ。なんだ、他人行儀なやつだな。せっかく近くで生活してるんだ。気軽に声をかけてくれよ。記憶がなくて不安に思うことってありませんか？私、考えてみたんです。自分が自分じゃない。というか、自分に自信が持てないとか。そういう風に感じてるんじゃないかって。他に心配なことでも？そんな、私は一人で何もできない半人前です。私、生徒会の皆さんにもご迷惑をかけてばかりですし、お仕事も。やっほー。ねえねえ、今日もカレンは休みね。ルル
ルも休みなんだよね。最近あの二人一緒に休むことが多くない？そうだよ、やっぱりあの二人何かあっちゃったりするのかな。そうかな。そうかもしれないけど、君は特に変わったことを聞いたり見たりしてないの？そう。いっそのこと誰かさんがカレンの心を奪っちゃってくれればな。まさかも何も、君はカレンのこと気になってるんじゃないの？まあいいわ、私の考えすぎならその方がいいし。今日はどうした？了解したぜ。で、何が聞きたい？お前と仲がいいのは誰かか。ちょっと待ってくれよ。オッケー、わかったぜ。お前が今仲がいいのはニーナ、シャーリー、会長、この3人みたいだな。って、会長、お前のこと。お前と俺は恋のライバルになるかもしれん。でも俺は絶対負けないからな。やっぱり。どういうつもり？後をつけてくるなんて。危険？
そう、何も知らないようね。あなたは知らなくていいの。二度とこんな真似しないで。いい？次はないわよ。もし次にまたこんなことがあったら、私はあなたを殺すわ。誰かに喋ってもダメよ。いいわ、信じてあげる。じゃあ気をつけて帰ってね。なんだお前か、何か用か。なんだ。なんだ、他人行儀のやつだな。せっかく近くで生活してるんだ。気軽に声をかけてくれよ。さよこさんはアッシュフォード家のお仕事で外出されました。お兄様は最近外出されることが多いんです。朝になっても帰らないこと。お兄様は外出の理由を話してくれませんし。本当ですか？じゃあ約束です。指切りです。さよこさんが教えてくれた日本の風習なんです。私と同じようにしてください。指切り玄満、嘘ついたら針千本のます。指切った。
何がいけないのかしら。葉っぱに味噌とお肉と山菜を乗せて焼くだけのはずなのに。明日も頑張りますわよ。面白そう。問題ない問題ない、ご自由にどうぞ。せっかくだし私にも一口食べさせてね。これでまずは一つ借りを返せた気がしますわ。ご飯ついてますわよ。せっかく頑張って作ったんだからもったいないです。あなただったの？薬の窃盗犯は。道理で胃薬が見当たらないわけだわ。自由に使っていいとは言っていたような気がするけど。ちゃんと片付けてよね。うん、なかなか